した車輪、君が乗っているのに、駅のホームで数秒、僕は間に合わなかった。遠い街へ向かう噂聞いていたけど、まさかこんなに急だと知らなかったよ。さよならを言えば、自分の気持ちちゃんと整理できたのだろうか。大人列車、僕はまた乗れぬまま、見送りながら胸の奥の痛みに、何か教えられる。こんなに悲しい別れと深い絶望の淵で、光を探すように悲しみ克服してゆく。ベルが鳴った瞬間、君は振り向いたのかな、ここに残した未来